一人で歩いてきたひたむきに前だけを見て必死に歩いてきた私だけの一つの足音今は私が歩いてきた足跡を残して一つの道になっているそれはいつしか二人の足音になって気づけば私にとって世界で一番大事な人が隣に並んで歩いてくれるようになった 「いつまでも一緒に歩いていこうよ」そう差し出された手は大きく温かくてそのぬくもりに涙が出そうになるきっとあなたと一緒に歩いていければ私の人生は虹色に輝いて行く道は明るく照らされる途中で迷ってもいい途中で転んでもいい その度に二たで手を取り合って支え合って歩いていく私の横で歩くことを選んでくれてありがとうきっとあなたと二人なら大丈夫